未来最高、未来最高。お前も未来最高だ。お前と契約をし、お前は俺の何が欲しい？最悪な態度だぞ。お前の未来次第で契約内容、早くお腹に頭をつけなきゃ未来が役はこうだ。お前の右目に俺を済ませればお前の力に。これだけでいいのかって顔。なぜならお前は未来で最悪。どういう死に方をするか聞きたい。言わなくても、自分の死に方には興味ない。俺が殺したい奴を殺せれば、さっさと目に入れ。